やあどうも、ベンゼンです。前回の動画では、波状転移と螺旋転移が混ざった混合転移についてご紹介してきました。今回の動画では、この転移たちが繋がったものについてお話ししようと思います。これも前回に引き続き、少しイメージしにくいかもしれませんが、一緒に頑張って突破してやりましょう。では早速、見ていきましょう。さて、これまで紹介した転移たちが、繋がったもの、についてですが、名前からいくとこれは、転移ループ、と呼ばれます。その名の通り転移がループ状になったものです。まずは挙手的な模式図から見てもらいましょう。こちらが結晶内に存在する転移ループのイメージ図です。そしてこれを真上から見たものがこの図となります。これは転移が湾曲しているので、前回も言った通り混合転移と分類できるのですが、前回の動画の最後に、混合転移は波状転移と螺旋転移の、成分、をそれぞれ考える、と言っていたのを覚えていますでしょうか。じゃあこの時の、転移の成分、はどうなっているのかというと、上から時計回りに正の波状転移、左巻きすなわち負の螺旋転移、負の波状転移、右巻きすなわち正の螺旋転移となり、それぞれの間に混合転移が存在、という考え方で扱われます。正直これまでの動画でも言っている通り、転移の正負というのは相対的なものなので、反対側と正負が同じ、つまりは正の波状転移の向かいにも正の波状転移が存在、みたいな答え方をしなければ、とりあえずは試験や演習では OK でしょう。転移線や今後扱うバーガース、ベクトル、変異が生じるベクトル、の向きや、相対的な位置さえ押さえておけば問題ないと思います。ここからは補足に入りますが、よく転移ループの図で見かけるこの矢印ですが、これこそが先ほどのバーガース、ベクトルと呼ばれるもので、決して転移ループの移動方向ではありませんので注意していてください。転移ループはループが大きくなる方向に広がっていきます。正負が逆の転移というものは外からの力がない場合、磁石や電子と同じように引力が働くのですが、転移ループの場合は先端力によって外側へ移動させられるからです。また面倒くさいことは抜きにして一旦そういうものとして聞いてほしいのですが、ループが大きくなるにあたり、波状転移の方が、生成に必要なエネルギー、が大きく、広がりにくいために、螺旋転移の方が優先的に広がることで、実際には楕円状のループを形成することが知られています。特段必要な情報ではないかもしれませんが、豆知識として知っておいてください。そして、転移ループは、自動原子ずらしマシーンが結晶内を移動していくことで形成するというよりも、どちらかというと原子空港や光子間原子といった、転結管が集合することで形成することが知られています。作られる時のイメージとして持っておくといいですね。また、転移がすべて波状転移のものをプリズマティック転移ループと呼び、さらに転移の正負の向きによってエキストリンシック転移ループやイントリンシック転移ループと呼ばれるものがあります。それぞれループ内が積層欠陥であることくらいは覚えていてもいいですが、あんまり詰め込みすぎるのも良くないので、今はそういう種類があるんだな程度で押さえておきましょう。さて、ここまで転移ループについてご紹介してきましたが、いかがでしたでしょうか。全体を広く見ることに加え、部分的に見つめることも必要なものなので、少し混乱してしまうところもあったかもしれませんね。混乱してしまう人は、主に混合転移がどんなものなのか、もう一度確認してみましょう。わからなくなったら変な意地を張らずに一度足を止めて、何度でも振り返ることが大事です。というわけで、今回の動画はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。質問、リクエスト等ありましたらコメント欄もしくは Twitter にお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。